どうもみなさんこんばんは。今日も風来の試練マン、やっていきましょう。どこかで見たことあるような気がしますが、気のせいです。さて、運命の地下の続きでもやりましょうかね。は？いやいや、お前、天守マンって言われても、これ、全部天守マンやんけ。ドイツから戦ったらいいのかわからんわ。まあ、とりあえず、おなじみの色の天使からやりますか。ふう、ということで、パート12始めていきましょう。で、47階は防城戦車がいるので、本当ならここは夜に抜けたかったんですけど、まあいいか。さて、こいつをどうするかですけど。どうしようかな。とりあえず、手前のやつだけでもゾワゾワにしといたら、ある程度安全じゃね？なんとも微妙な感じになりましたね。試練5の戦車は、従来のシリーズの戦車に比べると、はるかに賢くはなったんですけど、なんというか、戦車らしさがなくて、なんだか寂しいんですよね。もっと、バカスカ大砲撃ってていいと思うんですけどね。お、もう少しで夜になりそうな感じですね。そういや46階と、47階の夜には、マゼモンさんがいますので、合成もできるんですよね。まあ、適当に探索しながら、夜になるのを待ちましょうか。やっぱり金食いの剣は強いです。でも、攻撃するたびにどんどんお金が減ってしまいますので、そこだけが難点ですね。金食いのレベルが今、7なんですけど、一発殴れば210ほどギタンが減るんですよね。レベルマックスになれば、250ずつ減ることになります。4回殴ったら1000も減るんですよ。そんな状態だと、すぐにギタンが底をつきそうなもんですけど、なぜか全然余裕そうなんですよね。むしろ、増えていってる気もします。私、いつも通りプレイしてるだけなのに、何なんですかね？謎です。ふう、さっきから防城戦車の大砲が痛いです。一撃で40も食らうとか、ほんと怖いです。爆発なばりの盾があれば、ダメージ半分になるんですけどね。ゲイズさんがいますけど、まあ、一発で倒せるでしょうから、ガチります。その、一発で倒せるんじゃね？ってのが結構怖いんですけどね。普通に攻撃外れて、催眠されるとかあるあるです。じゃあ、ちゃんと対処しろって話ですよね。すみません。ってところで、夜になりましたね。とりあえず隣接してますので、道具慣れ慣れ端しときます。ああ、異拡張の種か。って、あれ？異拡張の種？速攻で飲みそうになりましたけども、異拡張の種って、とても素晴らしい使い方があったのを、すっかり忘れてました。何かと言いますと、マゼルン種に異拡張の種を飲ませると、本来飲み込めるアイテムの数が、一個増えるんですよね。この階層ではマゼモンが出るんですけど、もともと3つのアイテムを飲めるわけですから、異拡張の種を投げることで、4つもアイテムを飲めるようになるわけです。後でマゼモンが出たらやってみましょう。海は本当に、爆発したらこっちの HP が1になりますので、非常に危険です。HP が半分になるとかだったらいいのにね、残り1になるとかマジ鬼畜です。初代トルネコの大冒険では、爆弾岩が2匹いて、1体が爆発したら、もう1体も誘爆して、即死するとかよくありました。試練5でも、海同士で誘爆したりしますけど、試練が隣接してる状態だと、やっぱり1ターンで死ぬんですかね？なったことないからわからんです。
おっと、マゼモンさん来ましたね。よし、とりあえず、威嚇症の種を投げます。うん、これでこいつは4つアイテムを飲めるようになりました。で、何を混ぜるかなんですけど、ここで盾に爆発無効の印をつけたいと思います。とりあえず、まずは盾を投げましょう。うん、いい感じです。それで、次はだいぶ昔から、ずーっと温めておいた、土くれの杖のゼロを投げます。はい、順調ですね。で、次に混ぜるのが、爆発のお腕です。うん、いい感じです。で、この後予防の巻物を投げたらいいんですけど、残念ながら予防の巻物を持ってないんですよね。なのでまあ、もう書く気満々ですけど、白紙の巻物を予防の巻物にします。白紙の巻物をこんな使い方すると、もったいないような気もしますけど、見返りは十分あるんじゃないですかね。よし、合成されたっぽいですね。はい、爆発無効の印、無事につけれました。嬉しいです。この印は、ウニの爆発や、戦車の砲撃を完全に無効化するという、恐ろしいやつです。爆発なばりを合成したら効く、爆発半減よりも、はるかに強力です。ですがまあ、やっぱりネックとしては、爆発の腕は、土くれの杖、予防の巻物が揃って、さらに、マゼルン種に4つ同時に飲ませないといけないというとこですかね。狙わないとつけれないんですけど、狙ってもつけれないこともよくあります。さて、無事に爆発無効の印をつけれたので、あとは他のものを合成したいんですけど、なんとまあ、アイテム欄を見る限り、特に合成できるものって、多分ないんですよね。あら、水没したね。これって結構ひどくないですか？壺に入ったまま水に沈めるとか、かわいそうですよね。店主ならそうは思わないんですけどね。なんでですかね。まあそんなどうでもいい話は置いといて、とりあえずそこの杖は回収したいところです。また回復アップアップ忘れてたね。まあ HP 満タンだからいいか。さて、桃の杖でも拾って、次のフロアへ行きましょうか。桃の杖は、前回のパートでも出てきたのですけど、道具封印されてて、結局何かわからず、投げ捨てました。さて、ここから少し時間がありますので、ちょっとだけコメント返しします。まずはこのコメントです。ネクロダンサーやったことある？ネクロダンサー？何それ？って思って調べてみたところ、不思議のダンジョンに、リズム要素を加えた、新感覚のゲームみたいですね。ちょっと面白そうなので、暇ができたら手を出したいところですね。私こういったリズムゲームが結構好きで、今までに色々やりました。マジカンビートとかは、パズルゲームにリズム要素が加わって面白かったです。ミクさんのプロジェクトディーバとかも、まあまあやり込みました。あとは、最近発売してましたけど、リズム天国とかも好きです。初代の頃からずっとやってます。リズム天国とかやってるから更新が遅くなるねん、って思われるかもしれませんが、うん、まあ、20% くらいは正解です。ただ単に、動画の編集中に眠気が勝ってしまうってのが、一番の理由です。なのでまあ、ゆっくり気楽に作ることにしてます。で、おい、ビビったわ。突発型モンハウか。でもまあ、例のごとく、夜のモンハウは怖くないです。やはり、私にスリルをくれるのは、選手、お前だけやで、早く出てきてくれ。うおお、思ったより数が多いですね。は？ひぃ。海怖いです。今は夜の盾なので爆発も食らいますからね。というか、海が爆発したせいで、アイテム消えちゃってますね。しょぼーん。
ほう、素早さそうか。すでに1個持ってるんですよね。持っていくのも厳しいので、落ちてる方は、今食べましょうかね。これ、壺がいっぱいありますけど、敵なのかアイテムなのか、よくわからんですよね。マップの色を見るしかないね。成長の種か、別にいらなさそうですね。食べましょう。お、チクレの杖か、嬉しい。これは何本あってもいいものです。おとぎりそうか、店主の後に食べるのが礼儀なんですけど、持っていくの大変なのでここで食べました。モンハウってこんな感じに罠で道を塞がれてる時ありますよね。さて、最後にやり過ごし先行して、さらにアイテムを落としてないかチェックしに行きます。罠うざいです。うん、特に何もなさそうですね。ということで階段降りましょうか。49階です。とりあえずはまあ、いつもの技を使って、その後に道具感知ですかね。うん、店はないですね。まあ、アイテムを拾いつつ階段を目指す感じで行きましょう。今ちらっと見えましたけど、市販がいますね。こういった水フロアだと、市販に装備を弾かれたら装備が紛失します。さすがにそうなったらまずいので、慎重に行きましょう。でもなんか、ウィキを見てると、夜の剣豪種はあまり装備弾きをしてこないみたいな、そんな感じに書いてあるんですけど、どうなんですかね。さすがに試すわけにもいかないですしね。誰？とりあえずやり過ごし先行で、水没させときます。は？そうなんです。こいつを倒すと力の草を3つ落としましてですね。しかも夜の敵だから祝福されてましてですね。まあ計算通りって感じですかね。うまくいったなぁ。運命の地下では、割と当然な稼ぎなんですよね。まあ、全然知らなかったのは内緒です。なんやねんあいつ、初めて見るわ。なんか、試練2のモンスターで、ミスターブーンってのがいましたけど、あいつとそっくりな感じですね。皆さんは、あいつを使って、積極的に稼いだりするものなんですか？まあ確かに、祝福された力の草を3つ落とすとか、かなりすごい稼ぎになりますよね。稼ぎのコツとかあったら教えてほしいです。さて、次のフロアへ向かうのですが、なんとまあ、ついに50階ですね。だいたい半分くらい進んだわけですが、早いものですねー。なんか、今回の実況をパート1から見返してたんですけど、運命の地下についての解説みたいなのは、たまーにしかやってなくてですね。基本泥棒してるか、雑談してるかなんですよね。運命の地下を真面目にクリアするとか、そんなこと私には絶対無理で、とりあえず、愉快な泥棒できたらいいやって感じなので、ちょっと普通の実況プレイとは違うと思うんですよね。とりあえず、店が出ないことには、私の実況としては成り立たないので、これからもたくさん店が出ることを祈るのみです。たまらんガッパか、
早めに倒しといた方がいいですね。は？はぁ？いやいや、これ、危なすぎやろ。物嵐が雑草を飛ばしてきて、私のアイテムをすっ飛ばしてるわけですけど、これって壺とかでもすっ飛ぶわけでしょ？今は、運よく円筒のお腕輪をすっ飛ばされただけで、しかもうまいこと通路に落ちたっぽいですしね。こんな恐ろしい敵がいるのに、うろうろするの怖いわ。ふぅ、円筒帰ってきてよかったです。階段近いっちゃ近いですけども、もうすぐ昼になりそうなので、この辺で昼を待ちましょうかね。一応、通路で待つのがいいかもしれません。雑草飛ばされるのも怖いですしね。昼になりました。これでひとまず安心ですね。そういや、桃の杖を識別してませんでしたね。ちょっとそこの赤いのに振ってみましょうか。ほう、これは魔導の杖ですね。まあまあ使えます。でも、気をつけないといけないのが、この、魔導の杖って、ランダムで色々な状態異常になったりするわけなんですけど、その中に、敵がワープする効果もあるんですよね。なので、倍速オーラのアークドラゴンとかに魔導の杖振ったら、ワープしちゃった、とかになると、非常に危険だったりするので、使うときはその可能性も考慮しないといけません。なんか、マゼルンにメイン武器とメイン盾を投げて、その後魔導の杖を振ったらワープしちゃったとかいう、そんなことも起こり得るらしいです。みんなも気をつけようね。ああ、そういえば、取りダメなしって未識別アイテムに書いてみてって言われてたやつ、これについては皆さん色々意見をくださってたのですが、とりあえず書くだけは書きましたので、動画にも一応載せときましたけど、まあ、割とどうでもいいです。今後はこんな感じのコメントはスルーする方向でいきます。すみません。これでいいですね。さて、ささっと次のフロアへ行きましょう。ふう、次は51階です。よし、やっと水フロアを抜けました。あれは精神的にきついです。モコッティは、あんまりガチりたくないですね。まあ、武器にかまいたち入ってるので、まだマシですけど、それでも嫌です。ちょっと怖いので、逃げましょうか。痛い。は？くそう、吹き飛びカート、いい仕事しやがる。かまいたち杖。安全を確保してから道具感知でもしましょうかね。なんということでしょう。店です、と、言いたいところなんですけど、運命の地下の51階は必ずお店があります。まあ、固定店だろうが、ランダム店だろうが、店は店です。店主に会えるね、嬉しい。いらっしゃいませ。よう店主。久しぶりやね。とりあえず、お店の品物見せてな。あ、これ、フィーバーの壺ですね。前回のパートで出た時に名前を覚えてたので、間違いないです。店主、ええもん置いてるやん。どないしたん？いや、そや、お店ですから、いいもの置かないと、誰も買ってくれませんからね。買う？え？あ、そういうシステムだったんですね。じゃあこれ、せっかくだから、ちゃんと、お金払って買います。また、そんなこと言って、どうせ買わずに泥棒するんでしょ？いやいや、人聞きが悪すぎるわ。
店主、よく聞いといてや、買わずに泥棒するんじゃなくて、買った後に泥棒するねん。同じやないかい。うん、そうやね。私にとっては大きな違いですけど、店主にとっては一緒かもね。まあええやん、固いこと言わんとってな。よくないわ。フィーバーの壺と吹き飛ばしの杖を買ったのも、今すぐ使うから買っただけやで。どうせ後でお金は返してもらえるから、今買ったとしても、まあええねん。ひどい、ひどすぎる。今に始まったことじゃないぜ。いい加減に、慣れてもらわんと困るわ。さてさて、ビーバーの壺に入れるものは、やっぱりこれですよね。ゾワゾワの札です。今回は何枚くらいに増えるかなー、楽しみです。店主、これちょっと邪魔やわ。投げんでもいいがな。よし、いい感じにフィーバーできました。うん、3枚のゾワ札が、17枚に増えました。これはでかいです。さて、やることはやったので、アイテム整理して、探索に出かけましょうか。どんな泥棒をするにしても、階段の位置くらいは分かってないと無理ですからね。よし、店主、ちょっと待っててや。帰ってくんな。うおー、デロデロの罠か。下手投げの腕輪もあるので、店主を乗せて遊ぶこともできますが、さすがにそんな遊びしてたら死にそうです。さて、どうたぬきとかマジでいらんので、店にぶん投げときます。あれ、こっちの道ってなんでしょうかね。は？店主が店の外に行ったせいで、なんかおかしな感じになってますね。まあ割とどうでもいいですけどね。探索の続きをしましょうか。さて、ちょっと探索に時間かかりますので、この間にコメント返しします。一番好きな印って何ですか？そうですね。試練5の印だと、かまいたちとかが一番ですかね。他のシリーズも含めるならば、試練2やアスカ剣山の、回復剣とか、盾の弟印とかですかね。ちなみに、試練5にも回復の印、一応あるんですけど、武器に回復の腕輪と背中の壺を混ぜるという、すごいもったいない感じなんですよね。持ち込み不可ダンジョンだと、回復の腕輪を合成に使うなんて、とてもじゃなくもったいないです。はい、次のコメントです。虫の動画のおかげで、泥棒するときに店主の声が、聞こえるようになってきたよ。いやいや、店主の声が聞こえて困ってるのではなくて、店主の声が聞こえて嬉しいってことですか？虫のおかげって書いてありましたから、きっとそういうことですよね。私の場合は、私生活でもいろんな時に、店主の声が聞こえてきます。仕事中もそうですし、飯食ってる最中もですし、寝てる時も夢に出てきますからね。私みたいになる前に、なんとか治した方がいいんじゃないですか？多分、立派な病気ですよこれ。さて、今回のコメント返しはこんなもんですかね。また何か質問とかありましたらお願いします。ふう、何やら危険な奴がいますね。さすがに攻撃力アップオーラはきついです。これで大丈夫ですかね。で、階段の位置がなんだか微妙な位置なんですよね。左下の部屋から近ければ、店主をデロ罠にはめて楽しむこともできそうでしたが、これはちょっと無理そうですね。さすがに死ぬわ。
部分の探索は終わりましたね。さて、あまり店主を待たせたら悪いので、ささっと店に行きましょうか。店主、ただいまやで、早速やねんけど、メイン武器とメイン盾買い取っておくれ。メイン武器とメイン盾を売るってことは、もう地獄の時間が始まるってことですね。毎度毎度、嫌になるわ。落ち着け店主、メイン武器とメイン盾売ったけど、泥棒より先にやることがあるやないの。え、何ですか？識別の巻物渡すから、店の商品全部識別してや。識別するのは全然構いませんので、泥棒だけはやめてくれませんか？断る。ひどい。よしよし、いい感じです。お金払ってや。うざい。ふう、準備が整うまで、早送りします。店主、待っててな。さて、準備できました。アイテムはこんな感じです。結構アイテム揃ってきましたね。でもなんか、いらない武器がありますね。店主、これは返品するわ。これも返品するわ。これもいらんね。思い立てか、思いならなおさら、店主に投げましょう。円筒の腕輪とか、もう持っとるわ。ああ、最後に手が滑ってしまいました。というか、店主も即死なダメージが出てますね。怖い。さて、そろそろ無敵そうでも飲んで、始めましょうか。ちなみに、あんまり計画は立ててないです。適当にやります。よし、頑張りましょう。とりあえずは、ここから右の部屋に、特殊な入り方をします。せいやー。ひー、めっちゃおるでー。います、色とりどりの天使たちが、めっちゃいます。キモいです。しかしここは、天使を殴ってる場合ではありません。無敵状態はすぐ解けるので、1ターンでも早く階段に向かうべきです。我慢でけんかった。あんなに綺麗に並ばれたら、殴るしかないやん。くっそー、何やってんねん。すっきりしたわー。しかし今、綺麗に一列に並んでるんですよね。なのに私、見渡すことを忘れてますね。くそー、見たかったなー。絶景なのに見渡さないとか、なんてもったいないことをしてしまったんやろう。そうへこんだところで、今回のパートはここで終わりです。ご視聴ありがとうございました。せいや。せいや。よし、すっきりしたので階段降ります。バイバイ。